この場は引こう。ニコリスはおそらく。レディン、部下が、ディゴス陛下。ここからは私も共に進ませてもらおう。はい。共にニコリスといよいよですね。ああ。全軍進軍せよ。ランス隊の力、お分かりいただけましたか？
したディゴスと共にナーギャと闇の軍勢を打ち破ったレッ